人権、SSR 騎士アマゾンがヤバすぎると話題になってる件。に対するみんなの反応。騎士アマレンタルで使ってるけどヒントヤバすぎて草。イベントで追い込みコーナーレベル3と隠れるの強すぎ。イベント強くて草。騎士アマゾン連続イベ調査。連続イベ。1回目、パワープラス10、追い込なレベル3、絆10。2回目、上、パワープラス10、直線一気レベル2、絆5。下、体力15、根性30、絆5、打ち切り。3回目、上、体力20、パワープラス15、月影エンジンレベル2、絆5。下、パワープラス25、根性プラス10、迫る影レベル2、絆5。強すぎじゃない？強いなぁ。これ直線一気確定じゃん。絆も地味にインフレしてきてる。強すぎて草。迫る影で気やすかよ。一気くれるのは普通にええな。パワサポ。技マシンとして無凸でも OK？ 一枠咲いても問題ないくらいサポ化が充実してるならありじゃない？地味に固有でスキルポイントボーナスがあるのと、得意率がそこまで高くないから出張性能もいいし。ヒントレベル4慣れたら無凸きつい。似たパワーの加速スキルのルビーはシナリオにサポ化環境から無凸でも良かったけど、菱山は貫凸で練習性能も波以上あって、今シナリオはパワー踏む恩恵も上がってる。根性やスタミナ因子で補完して無凸より貫凸フレンド枠運用が良さそうに見える。エルカメイが毎回固定でフレンド枠埋まってる人は知らん。無凸使うくらいならレンタル枠。それが無理なくらいサポか不十分なら引くべきはこいつじゃなくて、石ためて強いスピア賢さの貫凸。そのうちパワーにテコ入れ入れば一気に評価変わるだろうけど、現状だと難しいな。キャラの方のアマネイさんは衣装3着目ですごいの来ると期待してます。体力回復いべないのがなぁ。不遇連呼で大暴れしてた奴らの手のひら返し来たぁ。多分騎士アマゾンが不遇だって言ってるのは育成馬娘の方が固有が出にくかったりして、強くない&迫る影を持たせられないからだと思うんですけど。ブライアンと騎士アマの有馬記念見てこい。話はそれからだ。まだバラすな。何もわかってない。パワーは基本踏む回数が少ないんだから、イベントは強くないと困る。捨ての上がり方がとても脳筋で大変よろしい。もしパワーが復権するようなら後々株上がったりするだろうか。パワーとスタミナしか上がらん時点で復権あるのだろうか。以前のライスのように、スタミナがパワーで漏れ、かつスピードではパワーが足りない。あるいはスタミナサポでは過剰になるとかだな。踏み込み十分が実装された時は全レースパワー1500必須で、パワーサポ復権来たと思われてたんだがな。迫る影をもらうルートだと体力回復がなく、パワーを大量にもらうことになるのがなんとも厳しい。イベントも本当にインフレ進んだよね。昔の弱い SSR のイベントのテコ入れとかは前にあった気がするけど、そろそろもう一回やってもいい気はするよ。それでも肝心の長距離には使えないなぁ。因子と合わせてもピン差しじゃ足りない。追い込みは中盤スキルの弱さもネックだからこのヒントの強さはありがたい。仕掛けは弱く、タレ馬も今回は微妙枠、回復もいらないが、他は全部流用。追い込み汎用サポとして強いっちゃ強いけど、パワーなのが引くか引くまいか悩ませる。追い込み好きだからぶっちゃけ欲しいよ。でもな、パワー出すか、KS ミラクルのつばぜり合い。パワーやべ、ミスター CB の強行策。そして今回のパワー騎士山、タンピックやし怖くて引けないよ。迫る影持ちいなりの強サポが来る気がするわ。つっても1年くらいはバリバリ使えるんじゃね？いや半年かな。個人的には得意率の低さが気になるかな。迫る影は今後出るであろうサポ化に期待すればよいから、どうしても必要であれば借りればよいと思ってる。パワー踏みたくないから得意率低い方がむしろありがたい。幸い歩き50トレ効果10で絆80からスキルポイントボナあるから出張性能高めだし。綾部さんみたいにトレ効果が高ければ良いのにな。なるほど、俺は今の環境だとできるだけ友情トレで光ってほしいから、得意率は欲しかったわ。まあ、取らない理由を考えてるってのもあるんだけどね。
全部が得意率低いのはきついけど、1枚くらい出張性能特化も結構良いよ。外専門の育成でクリーク、行くのにしてみたら、平均して 1.5 ランクくらい上がった。せめて新衣装に迫る影を持たせてくれれば、根性系 S ミラクルがつばぜり合い持たせます。育成でもつばぜり合い持たせますができるのにどうして。サポカ同キャラ使用負荷制限はなくしてほしいよな。強サポカって言われるサポカはいくつもあるけど、推しキャラと被ってると大変だなっていつも思う。言い方は悪いが、強いサポカほど人気のないキャラや育成実装ありえなさそうなキャラで来てほしいっていう、逆張り現象が起きちゃってるし。パワーが技マシン枠になるならイベント強くてちょうどいいな。これはもう褐色谷間、元石山姉さん引くしかない感じ？パワーサポカが現状マジで使いようがないし、性能モリモリにしているんだろうな。瞳に映ってるんだからこのサポはブライアンってことにならないかな。サポカのストーリー見たから中山2500って書いてあるから、有馬で前走ってるのはブライアンちゃんやな。夏上段とトプロと青ダイヤを天井した俺に好きと意思はなかった。強いっちゃ強いけど、パワーサポカ編成するなら強い根性因子をどれだけ持ってるかって部分によるんだわ。自分は無理。これ、クソみたいな因子排出率と相まって、継承周りのシステムが育成やサポカ編成の自由度を狭めている。追い込みあまり使わない身としては性能高めとはいえパワーで助かったわ。パワー入れて迫る影が有効なコースの目標ステータスに届かせるってかなり難易度高いから。自前の因子的にもパワーへこみがちだったから引くのだ。アマさんに使えないのはもう見なかったことにするのだ。どうせラモーヌにラモーヌ使えないでみんなが通る道を先にやるだけなのだ。あかん、ラモーヌにラモーヌ使えないって現実から目を背けてた事実に気づいて震えてきた。得意率低いのはありがたいな。パワールビーと一緒でとつる必要もなさそうだし。迫る影持ちは何人もいるんだからそのキャラにつければいいだけ。もしくは嫁アマゾンに迫る影を入れておけばよかった。これがパワーなのは絶妙だと思う。引く人は引くだろうってライン。俺、パワー出すかが貫突しているのよ。一天井で貫突だからそこまでの被害じゃないけどね。パワー入れてスタミナと根性漏れるなら強いやろ。そんな人がどれくらいいるのか知らんが。正直まともにサポカで取れる機会の少ない追い込みコーナーは嬉しいんだけど、現状なくてもどうにかなるパワーサポとアマさんってのは本当最下くんさ。パワーサポは敬遠されるからってなんか強めな調整になってるんかな。とりあえず20連でゲット。使い道はまた今度考えよう。馬娘の解説動画も上げてるので、他の動画もぜひ見てくださいのだ。ぜひ、高評価、チャンネル登録お願いしますなのだ。最後までご視聴ありがとうございましたのだ。